はい、そういったわけでございまして、ギターフロンティアへようこそ。さあ、ということで今日も5日ですよね、子供の日。もうゴールデンウィークもそろそろ終盤ですもんね。あの今日までっていう人もいるんでしょ、明日、金曜日ね、あの仕事っていう人もいるんですけど、まあでも土曜日までっていう人もいっぱいいるし、まあどちらにしてももうそろそろもうね、頭切り替えないと来週から辛いですからね。頑張ってください皆さん。今日もね、皆さんあのというところから来てくれた方が何名かいらっしゃいました。ありがとうございました。本当みんなね、帰り今頃車の中で見てる人もいるかもしれないので気をつけてね。あの特に今日横浜から来た人とかね、横浜の人は今日笹川流れで泊まるって言ってましたね。で一番びっくりしたのが御殿場からね、お子さん連れてきてくれた方が朝から日帰りで来たっていう。御殿場から新潟日帰りきついでしょう、今頃大丈夫かな、気をつけて帰ってください。もうお土産もありがとうございました。本当に今日家帰って食べますね、あの醤油とね、本当嬉しかった、ありがとうございます。さあ、そして今日はねこちらのギターです。まあ、あの昨日もね、あのコメントであったんですけど、3万円以下で買えるギターご紹介してくださいっていうリクエストがあったんですよ。あとまだ売れてませんシリーズ、あとでちらっとやりますね。でね、3万円以下ということだったんですけど、ちょっとギリギリこれやりたかったんで3万円台ということを許してくれますかね。ちょっとだいたい値段もすでに分かっちゃったと思うんですけど、エピフォンです。エピフォンの DR500MCE マスタービルトっていうやつなんですけども、これね、まず何がすごいかというと、まあエレアコ買ったようなエレアコなんですけど、まああの単板なんですよ、オール単板。これ定価8万円台だったと思うんですけど、この値段でトップスプルース単板、サイドバッグマホガニ、オール単板、ネックマホガニ、指板ローズウッド、めちゃくちゃこれ、まあ、あの今ですからこれ中国製だと思うんですけども、それでもすごいよね。オール単板のエレアコが8万円で新品で買えるっていう、エピフォン最近頑張ってるんですよ、すごいよね。なんもう常に弾いてますけど、いい音するんだわこれが。またで程度もね、これ多分シリアルからすると2015年製だと思われるんですけども、めちゃくちゃ状態もいいんです。あのほとんど細かい傷もないんだよね、まあ、手垢がついてて、今手のこんなに指紋がついてるくらいで状態いいです。であの純正のソフトケースもありますので、こちらのカメラでチェックしてください。それでは細かいところを見ていきましょう。エピフォンのマスタービルトDR500MCE 膝の上に置いてみますね。非常に状態がいいんですよ。これはちょっとね、あ手の指紋が残ってるぐらいで、もうほぼほぼ大丈夫です、全然傷ないです。はい、こんな感じ見えますかね。フレットもね、そうだな、8割ぐらい残ってるって言ってるでしょうね。指板も綺麗ですね、はい。そしてヘッドもロゴとか非常に綺麗です、何の問題もないですよ、非常に綺麗。後ろにしてみます。オープンタイプのペグですね、ギアのとこだけゴールドになってかっこいいです。ちょっとこれ高級感あるよね、こうなるとね。はい、ネックの後ろも全然綺麗、何の問題もないです。はい、ボディバッグ、ボディバッグがね若干なんか擦った傷がいくつかありますけど、そんな目立たないです、浅い擦り傷ですから、パッと見は分かんないと思います。サイドも綺麗です、非常に。こちらがフィッシュマンのプリアンプ、チューナー付きでブレンドタイプですね、ピックアップが2つ付いてるのでブレンドできます。この電池はボタン電池2個入れるタイプなんで簡単です、電池交換も。はい、こちらの方も綺麗です、何の問題もないです。そしてこれね、ちょっとごめん見えるかな、ここメインのジャックで、こっちにもついてステレオ出力できるのね、わかります、ほら2ついてます。はい、そしてこれ定番ですね、このエピフォンさんの 青いソフトケース、こちらがついております、よろしくお願いいたします。はい、いかがでしょうか、めちゃくちゃ状態いいですよね。さあ、それではいつものように原稿チェックからいきましょうか。まずは、弦はいつものようにエリクサーのカスタムライト、
6弦12フレット上で約 2.3 ナット幅42ミリ、グリップ握りはね、そうだな、 C シェープと三角の中間ぐらいで、そんな厚くもなく薄くもないです。普通かな最近だと。さあ、じゃあ早速音いきましょうか。まず生音でね、開放。響くよ、腹にくるよ。ちょっとコードを押さえて、サウンドホール真上、ブリッジよりキラキラ感が増す、ネックよりオリジナル三角バージョンのソフト 0.6 ミリで弾いてみます。わお、わあ、フィッシュマンのね、ついてますプリアンプとピックアップね。これあのピックアップ2つなんですよ、このサドルの下と。ここにもついてるんですよ、この黒いところね。これミックスできるんですよ。で一応今ブレンドをセンターにしてます。でボリューム上げます。 ちなみにチューナーもついてます。割と自然な、指で弾こうか。こっちの方にしてみるね。こっち 100% こっち、あ、ちょっと違うわ。で、ミックスブレンド、これがいいね、やっぱり。とこんな感じ。まあ、このぐらいが一番現実的なのかな。なんか気持ちいいよね。かけすぎだなこれ。軽く軽くだとこんな感じ。違うね久しぶりに行くと、なんで間違ったんだろう。何百回弾いてやる、なんで間違ったんだろう。年かな。あ、疲れがそろそろ出ています。
が5日でしょ、あとロックしてあと3日頑張ろう、昨日もね、あのなんか疲れているのに飲んでしまいました。昨日うちの店の近所にあのファミレスあるんですよ、ロイヤルホスト、ロイヤルホストで飲んでしまいました。ロイヤルホストで意外と美味しかったね。ロイヤルホストで一人で飲んでるとなんか異様だったと思われると思う。よし、電気消します。もう一回生音ね。まあ、ソフトケースですよね。それがついてオール単板ですよ。オール単板のエレアコがなんと税込みで3万9800円ですということで、これはちょっと今日もまた早いもん勝ちですよね。一つメールよろしくお願いいたします。この後にちらりとまだ売れてませんミニコーナーを見てください。よろしくお願いいたします。今日も最後まで見ていただきましてありがとうございました。あ、売れてませんミニシリーズ、こちらヤマハのこの間もやりましたよね。これまだ売れてません。そしてこちらアイバニーズの RG350DXZ、 まだ売れてません。これかっこいいのに、このホラーカラフルなこの色使いの昔のスティーブ・バイをちょっと思い出す連想させるようなギターです。今年動画で撮って売れてないのは実は調べたらこの2本だけでした。よろしくお願いします。ありがとう、ありがとう。